イミチ、それは宿主に強靭な力をもたらす奇跡の地。その身に返り血を浴びることで、さらに圧倒的な力を解放することもできる。だがイミチがもたらす奇跡は破滅と表裏一体。解き放たれた力は暴走し、宿主の理性を食いつぶし、生きる力さえも蝕んでいく。そんな忌まわしい血を古の時代からその身に宿してきた一族の末裔が、この私、アヤ。剣による暗殺を生業としている。かつては腹違いの妹のサキと命のやり取りをしたこともあったが、今では仲のいい姉妹として共に暮らせている。もちろんイミチの因縁はそんないいことばかりじゃない。同じイミチを受け継ぐものであるエヴァは、強欲にも私たち姉妹の忌み血を狙い襲ってきた。私たちはエヴァを倒すため、ある組織のエージェントと名乗る女レイコに提示された共闘案を受け入れた。レイコとそのバックの組織を頭から信用していたわけじゃなかったけど、先に施してあった封印が不安定な状態となり、時間的猶予がなく、エヴァをできる限り早く倒すため選択の余地がなかったのだ。しかしエヴァを倒した後、それまで味方を装っていたレイコは突如エヴァの死体から心臓を抜き出すと、忌み血を手に入れ、私たち姉妹も抹殺しにかかった。忌み血を取り込んだレイコの力は圧倒的なものだったけど、私たちはレイコをかろうじて退けることに成功した。でもレイコの属していたあの組織は今もまだ人知れず忌み血の研究を行っているのだろう。数少ない忌み血の保有者を求めつつ、そして私たち姉妹は束の間の平穏を楽しんでいる。そう、束の間の平穏を。忌み血がもたらす因縁から私たち姉妹が逃れられたわけではないのだから。番組の途中ですが、臨時ニュースを申し上げます。本日14時過ぎ、東京都各所にて謎の集団による暴動事件が発生しました。お姉ちゃん、奴らが動き出した。ご覧ください、あのたくさんの暴漢たち、次々と人々を襲っています。彼らは
Yeah!